おはようございます。メグリカミ太一です。今日はフランスの伝統料理コックオーバンを作っていきたいと思います。赤ワインはですね、今日はピノノワを使います。それでは始めましょう。今回は温鶏のもも肉ですね、コックのもも肉を用意しました。やはり普通のフェルミエの鶏と違ってですね、肉質がかなり赤いですね。野生味がかった感じで、言い過ぎかもしれないですけど、ちょっと多少ジビエみたいな感じがします。あと骨格もですね、かなりしっかりしていて、関節外す時にかなり硬かったです。やはりこんだけ肉質が違うと仕上がりがだいぶ変わってくると思います。なので、仕上がりを楽しみにしてください。それでは余分な油、骨などを取ってですね、下処理をしていきます。向かって左が今回使っているコックの急須で、右がプーレの急須です。コックの方はオスの成長した鳥です。で、プーレの方は基本的に生後7週間から12週間の若い鳥のことを指します。フランスで最も有名なプーレドプレスでも 2.5 キロがマックスです。それに比べてコックはだいたい 4.5 から5キロぐらいあります。その分よく動いているので筋肉が赤みを帯びてよりうまみ、悪く言えば臭みがある肉になります。フランスではあまり食べられてない肉になります。下処理をしたもも肉をマリネしていきます。今回ピノノワですね。もともと発祥の地はブルゴーニュと言われてますので、今回はピノノワを使っています。そこに、マール・ド・ブルゴーニュ、コニャックでも構いません。あと黒胡椒、ローリエ、月桂樹ですね、塩でタイムを入れて、あとは落としラップをして最低12時間冷蔵庫でマリネしてやります。それではガルニチュアロマティック、香味野菜を用意していきます。玉ねぎ、ニンニクはエプリシェして腐ってないか確認してですね、ニンニクは芯を取ってあります。人参は皮をむいて、あとブーケガルニを用意します。ブーケガルニは他の動画がありますので参考にしてください。あとは切っていきますけども、大きいミルパーですね、ミルパーに切っていきます。香味野菜を赤ワインと一緒にマリネする方法もありますけども、そうするとですね、赤ワインの酸によって野菜の火が入りにくくなるということは味が出にくくなるので、今回は別炒めでやっていこうと思います。はい、ベーコンも大きいサイコロ状に切っていきます。一晩経ちました。マリナードから引き上げてあります。はい、この時よくリードペーパーなどで水分を取ってから汗染めですね、塩コショウで下味をつけていきます。両面しっかりと塩コショウで汗染めしてあります。下味をつけていきます。温めた鍋にオイルを入れて、まず内側から焼いていきます。内側をちょっと焼くことによってですね、皮目を焼くときに焼きやすいので内側をちょっとだけ焼きます。その後ひっくり返して皮面をじっくり焼いていきます。焼いてる時もですね、かなりコックということで肉質がだいぶ硬くてですね、非常に、焼いてる時にジビエっぽい匂いがしてきました。鍋底を焦がさないようにきれいに焼き色がついたらですね、引き上げてまず、先ほどのベーコンを焼いていきます。表面をきれいに焼いてベーコンの旨味を出していきます。この時鍋底の旨味もきれいに剥がしていきます。ベーコンにある程度火が通ったら、香味野菜を入れて、ここからきっちり野菜に火を入れて、それと同時に鍋底についているうまみ、シュックルですね、うまみをきれいに剥がしていきます。蓋をすることによって野菜の持っている水分でですね、鍋底のうまみをきれいに剥がしてやってやります。このようにうまみをきっちり剥がしていきます。そこにマリナードですねを加えていきます。あとブーケガリも入れて、まず強火で沸かしていきます。この時、きれいに液目ですね、ここをきっちり取り除いてあります。きれいに液目したら沸かしてですね、アルコール分を飛ばしてあります。でアルコール部分が飛んだら、先ほどコロレした色をつけたコックのももを入れて、身状手ですね、ポコポコいう状態で煮込んでいきます。
蓋をして2時間経った状態ですけども、全く火が入ってません。ガチガチでした。それからあと2時間火が入りました。トータル4時間ですね。普通の鶏ならもうボロボロになってますけども、さすがにコックなのでこのような感じにちょうどいい感じに火が入ってます。こうなったらですね、すっと包丁を刺して抜ければ、あとひっくり返して皮目を上にして液体の中で常温まで、温度を下げていきます。常温まで温度が下がれば、あとは冷蔵庫で24時間ゆっくり冷ましてやります。液体の中で冷ますことによってですね、肉がしっとり仕上がります。冷蔵庫から出した状態です。このように液体がですね、ブリブリですね。ゼラチン質がよく出てて、非常に美味しそうな感じに仕上がっています。これからソースを仕上げていきたいと思います。桃を取り出した後の液体を温めて、粗いざるでまず、液体をこします。その後細かいシノアですね、こしていきます。味を見て煮詰める必要があまりなかったので、このままリエしていきます。リエするのはルーを使って、濃度をつけていくということですね。ルーは他の動画がありますので、それを参考にしてください。はい、ここで濃度がついたら味を見ます。非常に美味しくできました。本来大きい鶏などはですね、ももは3等分するのがクラシックなので、今回はそれを紹介したいと思います。まず上の部分、足首の部分はですね、きれいにモンショネという形で掃除してあります。あとこの真ん中できっちり関節で包丁を入れてあります。内側の部分ですね、内ももの部分を切って3等分にしてあります。それではガレンチュール付け合わせの方を用意していきます。まずプティゾニオンですね、小さいオニオンをプルシェしていきます。このような感じに一皮むいて芯を残したままプルシェしていきます。温めた鍋にバターを入れてよく溶かしたら、先ほどプルシェしたプティゾニオンを入れていきます。この時サイズはなるべく同じものを用意してください。そうすることによってですね、火の入りが均等になります。ここで塩と砂糖を軽く一つまみして、軽くバターとなじませたら水、もしくはブイヨンドボラーでも構いませんけども、今回は水ですね。水を入れて玉ねぎだけのうまみで火を入れていきたいと思います。紙を使って落とし蓋をして時々混ぜながら火の入りをチェックしていきたいと思います。このような感じにスッと包丁が入ったら火が入った証拠です。ベーコンの方を切っていきます。これぐらいの厚さですね。だいたい3ミリぐらいの厚さに切ってバトン状にしていきたいと思います。このまま切って余分な皮の部分、軟骨の部分を取り除いてあります。あとはこのままバトンでですね、バトン状に切って水から一沸かししてあります。ブランシールです。ブランシールしてやることによってですね、えぐみと塩味を抜いてあります。で、このままざるにあげて置いといてあります。シャンピニョン・ド・パリ、マッシュルームは洗わずにエプルシェですね、皮を剥いてあります。シャンピニョンパリは決して洗わないでエプルシェしてください。洗ってしまうとですね、水を吸ってソテーした時に、炒めた時に水が出てしまいます。よく洗ったパセリの葉っぱを取ってコンカッセにしていきます。この時よく切れる包丁で包丁を動かしてきれいに繊維を潰さずにですね、きれいに切っていきます。はい、このようにコンカッセです。粗いみじん切りです。温めたフライパンにバターを入れて、先ほどブランシールしたベーコンを入れて炒めていきます。この時じっくりですね、ベーコンを焼いて、またベーコンから油を出してですね、じっくり焼いていきます。そこに先ほどのシャンピニョンパリ、マッシュルームを入れて一緒にソテーしていきます。
この時、塩はしてません。ベーコンから塩が出るので、ここで黒胡椒、粗い黒胡椒をひいて、先ほどの玉ねぎを入れて完成です。それではドレッセ盛り付けていきます。今回ガレンチュールはじゃがいものピューレドポムドテールを用意しました。また動画を別で上げますので参考にしてください。そしてソースの中でゆっくり温め直したキウイス、もも肉ですね、とあとベーコン、マッシュルーム、玉ねぎを置いて、あとソースを上からきれいにかけてですね、あとパセリを振ってコックオーバンの完成です。今回伝統料理コックオーバンを作りました。やはりですね、コックを使って作るのとプーレを使って作るのと全然違いました。やはりですね、昔ながらの方法でコックと書いてあるものはコックを使うのがやはり理にかなっていると思います。非常に美味しく出来上がりましたので、ぜひ作ってみてください。お疲れ様でした。ボナペティ。